床の模様、これはこの今取り込み範囲には入ってないけども、この閉じるボタンだよねきっと、×ってことは。じゃあこれ押します。あ、なんかゆったりと消えていった。なんだろう、シャットダウン的な消え方じゃなかった。閉じるボタンを押したのは正しかったけども、なんだろう、リコの夢の中のような雰囲気だけども、これは違うか？あ、暗くなった。光ある中かと思ったら、ここは塔の中。暗い。なんか、思ってたよりもすごく暗い。ねえ、太陽はどこ？あれ？持ってない。あら、太陽がどうなってるかわかる？アイテム欄は開けない。カーナ？あれ、俺の声が届かないの？ニコー？カーナ？ニコー？ニコー？ニャンジュ？ちょっとカーナ、なんか喋ってよ。喋ってるよ、実況中なんだから。カーナ、はい。半切れ。何が起きてるの？届いてない？ニコー？ニコー？おい、めっちゃマイクに向かってこんにちはしてんだけどな。あ、動けた。あ、アイテムがない。トラベルもできない。どこに進めばいいんだ？あ、パソコンだ。怖えんだよな、このパソコン。こんばんは、ニコ。こんばんは。おめでとう。君は今、塔の中にいる。今、メイに話しかけてるのかにゃ？その通りだ。でも、前まではいつもカーダに話しかけてた。あ、そうだよね、確かに。今、どこに？カーダはすでに去った。いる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 。今はボタンを押してる。キーボードを押してる。君に直接話しかけるほかなかった。なんか断絶されちゃったのかな、俺とニコが。え、じゃあカーダはいなくなっちゃったの？こんな急に？その通りだ。え、そのパソコン嘘ついてない？これからずっと？その通りだ。カーダはすでに使命を果たした。え、何？いなくなった。死んだってこと俺。そういうわけじゃない？そして君もだ、ニコ。さあ、休むといい。ここで起きたことはすべて悪夢のようなものだ。目が覚めると、うちに戻っているだろう。うわー、これミスリードじゃねえか？本当に？んでも、どうした？もっと、いろいろやらなきゃいけないことがあると思ってた。塔のてっぺんまで行くのかなって。太陽を置くための場所があるのかなって思ってた。なのに今は、太陽すら持っていない。しかも、カーダはいなくなっちゃった。こんなの絶対おかしいよ。いや、よくやってくれた。君は世界を救ったのだよ、ニコ。嬉しくないのか？それは嬉しいけど、でも、なんていうか。あ、閉じた、パソコンが。叩いても治らない。これ寝たら良くない気がする。まだちょっと走ってみ、あー、無限ループって怖くね。寝るしかないのかな。あー、無限ループだし、アイテムないもんな。寝るしかねえか。カーダにさよならって言えなかったな。寝ちゃうの？寝ちゃった。あ、カーダ、君に関わるなんたらかんたらだよ。ここで終わるわけにはいかない。終わりにする。これなんだろう、これフォント変えたりしたら読めるようになるかな。なんかウィンドウがちっちゃいんだよな、これ。引き伸ばしもできないしね。この世界には二度と戻って来ないで、来るな。うわー、消えたー、ゲームが。はぁ？今ね。はぁ、すげー、また。じゃあこれをちょっとキャプチャーしておきます。まだ終わりじゃないぞ。存在が何を言ったか知らないが、この物語には続きがある。存在ってのがあのパソコン、塔の中のパソコンのあれかな。このメモ書きを残してくれたのが、今まで俺に話しかけてきたあれかな、別なのかな。で、これがね、その、さっきのニコが寝てる状態の時にまたデスクトップが、壁紙がこれに変わってて、ね、ドキュメント、マイゲームスの中のワンショット。この中に、リードミー。これ何？すげえ、ゾワってくんだけど、まず。
あ、これは これはシステム上のなんかね。じゃあこれを一回アプリケーションで、今度は画面が変わりましたね。で今編集で画像を出しておきますけども、開いたらこのクローバーが出て、さっきのアプリケーションこれを開いた状態でおそらくワンショットまた再起動するとってことかな。お、2個でもちょっと点滅してる。あまりよく聞こえてないのかな。ニコは元の世界に戻ったと思い込んでる。お、誰、カーダ、今の神様なの。神様の声が聞こえた気がしたんだけど、夢の中で。そっか、まだいないんだね。塔の中だと俺の声が聞こえづらいのか、やっぱり。あれ、ポケットに何かある。こんなところに何か入れたっけ。ビスケット、叩いたら2つになるよ。そしてパソコンがまた動いてるね。黒いクローバー、ああなるほど。へえ、あ、ほん、明るくなった。じゃこれを持った状態でこいつに話しかけると何か対抗できるか。まだいたのか。ニコ、なぜ君がまだここにいる。お前の好きにはさせんぞ。カーダはなぜ戻ってきた。近づくなと言っただろう。さてはお前、私がこの物語を中断するのをうんぬんかんぬんでもっと私を利用したいんだろう。いいだろう。こっから去りたくないのなら永遠にこの世界に閉じ込めてやる的な感じかな。入りますか。夢日記みたい。うわー、なんだここ。うわ、へえ、ホラーゲーム感が出てきた。どこに進めばいいんだ。これをどうやって伝えたらいいんだろう。ちょっと逐一スクショ撮ってきます。これまで私は存在についてほんの少ししか伝えてこなかった。これ、この空いてるところ、それについては謝る。師匠まで危険にさらしたくなかったんだ。このクローバーと重ね合わせて空いてるところ、こっち向きに行けってことか。作者は自分自身の素性を知った者の口封じをすることがある。作者だったのかこいつが。で上に行き、でまた次のもう一回クローバーのあのアプリケーションみたいなのを開く。向きが変わってるからな。残念ながら私の近い友人たちがそういう目にあった。で次はこの右に進めばいいのか。だが心配するな、存在は君には何もできない。君ってのは俺？それとも2個？で、これは左側が空いてるから、左側の方に行けばいいのかな？これ、貼っつけたりして、いろいろ大変だ、俺が。動画投稿者としてはこれ大変だな。普通にプレイする分にはね。まあまあ。まあでも、ギミック自体難しいよな、私にも。なぜなら。で、下が空いてるね。私はすでに、自分の意思でこの世を去ったからだ。え？で、また下が空いてるんで、こっち。おお、新しいとこ来た。ちょっとまだあるかな。もう一回開いてみよう。存在は存在するべきじゃなかった。これは、ここ入っていいってことかな、右側の。ああ、また不思議なマップになった。じゃあ、まだまだ必要だね、このクローバーのドキュメント。だが完全な知覚を持った今、一つ明らかになったことがある。これは、指す、ってか矢印っぽく右下のが刺されてるから、ここ入っていいのかな？存在は死を求める。これは左のが、チョンってなんか、なってるから。わあ、まだあるよ。自分の死、世界中の死、姿を持って現れた
飽くなき欲求だ。これはこの真ん中のところ。まあこの導きがあるから大丈夫だけども、左側だね今度。君はすでにその傷跡を見てきただろう。そして今存在は君の信仰を妨げ、ほんの数分でも失速させようとあらゆる手を打っている。この丸ついてるとこでいいのかな。だが君はいずれ太陽の光を塔の頂上に届けることになる。必然的にな。右側。そして君はそこで神として世界に最後の審判を下すことになる。右側の通路。あ、まだ長いよ。ほんと長いね。無論存在はそこでも再び君に接触してくる。真ん中。そしてその際、太陽を砕くように君を仕向けるだろう。夢の中で砕けちゃってたね。すると世界は一瞬で滅びてしまう。太陽がなくなるとまずい。てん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 、なんか言ってせめて。またてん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 だ。もうなんか言って。これ分かりづらいけど、この右から2番目のところがなんか注目っぽくなってるから、ここでいいのかな。いや、物事はそこまで単純ではない、左から2番目。すまない、正直こんな状況で何が正解かわからないんだ。正解かわからなくてすまない。俺の方がもう最後の方のこの展開でさ、本当何が何だかわかんなくなってきてるよ。ずっと鳥肌立ちっぱなしだし。だが真実を伝えるべきだと思う。おー、なんだこれ。まあこれもクローバーの導きでなんとかなるかな。太陽は救世主を世界につなぎ止めるものだ。これ真ん中のラインというか、またあの色が染まる系のやつかな。色が染まるというか踏んでいくと、うん、このラインだね。ここよし。あー、これを何回もやるのね。大変。おっと、今度めんどくさいぞ。太陽が無傷である限り、無傷である限り、救世主はそこに囚われたままになってしまう。はあ、そうなのか。つなぎ止めるもんだから。ちょっと迷うね。じゃあ、救世主は、を犠牲にするかどうかってことでしょ?へえ。で、これをとりあえず塗ります。よし。あら、まだ続くよ。もし太陽が砕かれればこの世界が滅ぶかもしれない。だがこれはそれが救世主が帰還する唯一の方法でもある。つまり世界を救うか二個を救うかってことでしょ。そしてめんどくさいねこれ。雰囲気変わった。そしてこれ太陽じゃないですか。